国民に痛みを強いる、改革をどこまで訴えられるのか、安倍政権の正念場だ。国民に痛みを訴える必要は全くありません。ありません。ここら辺ちぐはぐですね。はい、めんそこちゃん、ファミリー公開です。今日はですね、産経新聞のウェブ版からですね、12月20日ですね、昨日ですか、昨日の、まあ、昼前に、まあ、出されたこのウェブ版のニュースです。令和2年度予算案、アベノミクス息切れ、社保改革へ、姿勢問われるということです。まあ、令和2年度の政府予算案が出たんですけども、これ税収を過去最高の、約63兆5000億円と見積もってるんですよね。で、これ下振れするんじゃないのというような、そういうふうな話です。じゃあちょっと読んでいきましょうか。令和2年度の政府予算案は、税収を過去最高の、約63兆5000億円と見積もったが、今後下振れする可能性を捨てきれない。そりゃそうですよね。なぜか読んでいきます。元年度の税収見積もりも企業の経営悪化で2兆円下振れするなど、経済政策アベノミクスの息切れがはっきりしてきたからだと。そうですね。その冷静に、今年ですか、今年60兆円税収入を超えるようなんて、こういった方々に言ってましたけどね。ところがどっこい、まあ、下振れ、まあ、企業の経営が悪化で、まあ、2兆円下振れするよーっていうような、ダウンするよーって、60兆切るよーというようなアナウンスされました。まあ、当たり前ですね。でですね、日程が焦点となっている次期衆議院は、医療、介護などの、社会保障の改革が争点となるが、まあ、争点いっぱいありますけどね、一番争点はやっぱり消費税でこの 10% このままでいいのかという、とこですね。来年の6月30日までなんとかしなければいけませんよ。7月1日はもう、ポイント還元なくなりますからね。7月1日、来年の7月1日からは。で、日程が、税収の動向が不透明となる中、支出を大胆に削れるのか、安倍晋三政権の姿勢が問われていると。まあ、支出は削らなくていいです。財政支出しろって言ってるんですから。ですから、私は。で、ちょっとまた、読んでいきますね。ですね、ここですね。アベノミクスは3本の矢として、金融政策、財政政策、成長戦略を掲げている。ある程度成功しない金融政策のみで、日本銀行の、異次元緩和で円安が進み、企業業績も改善して、日経平均株価は2万円にも上った、2万円に戻ったと。にしても、あれですね、GDP 増えてませんね。で、ここで言う、その3本の金融政策、リフレ政策ですね。リフレ政策しても結局成長しませんでした。で、財政政策は何にもしてません。もっと言っていいです。何回も言いますけども、公共事業費は、あれですよ、旧民主党政権の時よりも少ないですからね。なんで、緊縮財政を推し進めてます。放漫財政なんていうのはありえない。アベノミクスで放漫財政はやってないです。ここら辺ちょっと間違いないように。で、あと、成長戦略。ないですよ。ないですよ、政治。あるんだったら消費税で 10% しません。成長戦略あるんであれば消費税 10% しません。なんでね、私、前から言ってますけど、アベノミクスは経済成長否定政策です。で、まあ、ここですね。そんな中、国内では、衆議院解散、総選挙の日程が焦点になりつつある。最大の焦点の一つは、社会保障の改革だと。まあ、夏には、子育て層から、高齢者までの全ての世代を支援する全世代型社会、保障改革の最終案もまとめると。だが税収が低迷した場合、この分医療や介護の費用を大きく削らなければ社会保障の財政はパンクする。国民に痛みを強いる、改革をどこまで訴えられるのか、安倍政権の正念場だ。国民に痛みを訴える必要は全くありません。ありません。ここら辺ちぐはぐですね。まずは、まずは金融政策、まあ、リフレ政策が失敗です。失敗と言っていいです。財政政策、これはもう緊縮財政でやってるから、これも失敗ですね。成長戦略、消費税増税したから、もう成長もクソもありません。で、で、この衆議院議員のこの総選挙、私も来年は衆議院議員、選挙あるなとは思います。
でですね、この社会保障の改革ですね、削るんじゃないんですよ。社会保障の改革削るんじゃないんですよ。どうやって国債持っていくかなんですよ。国債発行できるかどうか。だから私、主に、来年の衆議院議員選挙、2つ論点あると思います。1つは消費税 10% を下げるべきか、廃止、消費税廃止すべきか。あとは国債発行どうするのか。これをどうやって補うのか。税収で補おうとするから無理があるんです。成長させるということです。成長させるために国債を発行して、それを当てる。そうすると成長します。消費税、減税もしくは増税すれば。で、消費税を、なくした段階で国債発行すると、経済成長してください。経済成長しておくと、今度は所得税と法人税からガッポガッポ入ってきますから。何回も言いますけど、GDP が倍になった時、おそらく、税収も倍近くなります。100兆円超えるでしょう。そうなったらどうです？返せるんじゃないですか？国債を償還できるし、あと社会保障費だってそこから30数兆円出せるんじゃないですか。まあそこまでやる必要はないと思いますけどね。なんで私がこんなに国債発行って言うかっていうと、国債発行できる余地があるからです。やっぱり国債発行して一番のネックはインフレなんですよね。インフレがガンガンこう上がっていってしまう。これが怖いだけです。今どうです？インフレ率、日本は。ものすごい低いですよね。まあ、私もデフレからまだ脱却してないという立場です。なんでね、デフレなんだから、ゴンゴン国債発行すればいいじゃないですか。国債発行すれば、どんどん金利アップしていきますよ。まあ、何回も言いますけどね、今よりもプラス15兆、国債発行することによって、どんどん上がっています。これで 2% あれ超えて、まあ、5% とか 7% とかになったら、その時抑える。あるいは消費税復活させるとか、いろいろな手順があると思います。なんでね、やっぱ経済させなきゃ、経済成長、もうアベノミクス経済成長させるんだれば、消費税、あれですよ、消費税をまあなくす、それで、今にもプラス15兆国債発行し続けると。それでいいじゃないですか、経済成長。まあ、金融政策にも、財政政策にも全部当てはまる。これ三位一体ですけどね、アベノミクスは、ことごとく何もやってない。経済成長否定ばっかりな政策やってる。これがアベノミクスですからね。次回の総選挙で、まあ、国債発行の是非、あと消費税の存在の是非、これを、衆議院議員のその争点、大きな争点のこの二大柱にしてもらいたいですね。ということで、まあ、今日は、これで終わりにしたいと思います。アディオス。アスタマニア。